アメリカ政府によりますと、米中首脳会談は15日に行われる。滑らないような高飛び響きがあって、すぐ触らずにスッと滑らせる。今期の竜王戦は3
現象で態度の防衛に追い手をかけていて、南海トラフ地震による津波を想定した大規模な防災訓練が名古屋港で行われました。この訓練は国土交通省と愛知県などが合同で行い、およそ1300人が参加しました。南海トラフの想定震源域、名古屋市商店街振興組合連合会の設立60周年を記念したイベントです。尾張徳川家にちなんで江戸時代の街並みをイメージした会場に、市内の商店街からはおよそ50人のブースを出展しています。和菓子や漬けだけ寿司などが販売されているほか、射的なども体験でき、訪れた人は江戸時代の雰囲気を楽しんでいました。このイベントは明日も開かれます。
使えるし、高齢者の方も使うとテレビの音が聞きやすくなるし、肩にかける肩にかけるスピーカーにかけるんですよ。映画とかの音が臨場感を持っていたり、あー、なるほど、テレビの音が響くとそれやったりも、いろいろあります。だから、色的な補聴器はやっぱちょっと違う、また違うよ。